目の前にある山は清里町にある神の子池です。この後、浦間州に行きたいと思います。ちなみにここ道の駅のツアーの撮影になります。それじゃあ出発します。
神の子池、ここは青くない？奥かな。あ、青い部分が見えてきた。青いな。